はい、皆様こんにちは。ですね、キューブを早く揃えるという上で、これが一番大事だというお話を、いつも通り淡々としていこうと思います。もしよろしければ、お付き合いくだされば嬉しいです。で、一番最初にこの動画を見てくださったからといってタイムが劇的に速くなるとかそういった動画ではないです。あくまで私がタイムが伸びねえなというふうに詰まった時に、考えて自分で導き出した答えのお話をさせていただきます。で、結論から申し上げてしまうと早く回す以上です。マジでそれだけなんですね。で、どういうことかというと、例えばですね、ちょっとこれはね、突っ込みどころが多いので、とにかく聞いてくだされば、なんとなくわかると思うんですが、5秒ずつかけて入れていいよと。その代わり、手が止まったらアウトという A 君。20秒を超えたらアウトという B 君がいたとします。で、F2L のペアを探すときに、ペア見つかんねえと手動かねえじゃん。だから、ゆっくり回して常にペアを追い続けるっていう方多いと思うんですよ。私もそういうことをよく考えてました。だってペアが先でしょ。見ないと、だって目ん玉つぶって揃えることは私はですけどできないので、ペアが見つからないと手が動かないんだからこっちが先じゃん。で、これを見つけて入れた後も次のペアがどこにあるか見つからないと動けないのだから探す方が先だよねという考え方って当然出てくると思うんですよ。じゃあ探す方に重点を置いた場合、例えばここを5秒ずつで揃えていいとした場合って、例えば1、2、3、4、5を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 となるわけですね。で、20秒か30秒か分かんないですけど、結構こうやって5秒ずつかけていいよって言われても、タイム帯によってなんですけど、結構難しいんですよ。あれっていう風になっちゃうこと結構多いんですよね。ペアを探すのを早くするっていうのは、極端に言うとこういうことじゃないですか。でも、これって、確かにペアを探せないと動くことはできないんだけど、早く揃えるっていうことに関しては遠回りになってしまうんじゃないかなっていうのを自分なりに思ったんですね。20秒かかったらアウトだよっていうルールだったとしたら、別に崩さなくてもよかったんだけど、じゃあ F2L 見つけましたってなった時に、例えばです、用意ドンだとして2秒で入っちゃったとしたら3秒が上乗せされるんですよね。つまり8秒かけて眺めてていいし、8秒以内に入れればいいんですよ。で、例えば次のここのところが3、4とかで入っちゃった場合って11秒かけてここ探せばいいんですよね。多分もう伝わってると思うんですけど、つまりペアが見つからなくっても早く入れてしまえば、早く動かしてしまえば次に貯金ができるので結果早く揃うよねということなんですよ。これね、すっごい難しいと思う。私も自分ですごい突っ込んだんですよ。自分も、まず大前提として、キューブをね、周りにやってる人がいない。いないんだよ。でですね、自分でこうやって自問自答しながら、いや、こっちの方がいいんじゃねえの、あっちの方がいいんじゃねえの、みたいなことを考えながらやるわけですが、私は、鶏と卵問題だったんですよね。目が先でしょ。いや、早く動かすのが先でしょ。わかんなかったんですよ。で、ある時、20秒を切る時にこの問題にぶち当たってですね、私は目をつぶって入れるとか、ゆっくり回すとかっていうことはやらなかったんです。ただ、漠然と面白いなとか思いながらガチャガチャ回してたりしてたんですが、やっぱその中で、早く揃えることに興味がないとはいえども、20秒を切るっていうところにあと1秒で手が届くっていうのだったら、やっぱやろうとするじゃないですか。で、その20秒の時にこの問題にぶち当たって、結論が早く動かした方が得であるということが私の中で、結論付けた
ことだったんですね。で、もう繰り返しになりますが、今言った通り、5秒ずつ、例えばですよ、5秒ずつかけて入れていいよというか、まあ、全体20秒以内で入れてね、みたいなルールだったとして、手を止めずにペアを探しながら、頑張ってそっち、目ん玉の方を重視でいくという風にやると、どうしても手って早く動かせないんですよね。だってもうこの時点で、このパーツどこに行ったかなんていうのを見失っちゃうので、ゆっくり動かすしかないんですよ。次のパーツこれだみたいな感じで探すためには。なんですけど、別にペア探しは後でいいよと。指のスピードを速くしろよと。余った時間で探せばいいじゃんっていうのをやってると、そっちの方がね、タイム速くなると思うんですよ。考えてみてください、皆さん。例えば、一番最初、ルービックキューブが揃えられるようになったぜっていう時に、完全一面を作って、エッジパーツ探すじゃないですか。エッジパーツが目の前にあるのに、皆さん探せなかったですよね。今ちょっとじゃあ完全一面作ってみますね。こんな感じか。こんな感じ。完全一面ができたとしたら、ここにあるのに、って探しましたよね。探してたはずなんですよ。ですけど、これって目で追うスピードを重視してるのか、指かって言われると、指ですよね。だってもう完了しちゃってるんだから。ここ揃えるの完了しちゃってるってことは、完了しちゃってるんですよ。つまり手の方が早いんですよ。手の方が早くて、目ん玉は終わった後に探せばいいやというのを皆さんやってたはずなんですよ。今も多分そうですよね。F2L だってとりあえずガッと入れ終わった後に次のコーナーとエッジはって探してるっていうことは手の方が早いんですよ。目ん玉後なんですよ。つまり指の速度って限界があるんですよね。年寄りと若い人だと当然指の速度も違うし、運動能力のいい人というか、指の速い人と遅い人だとやはりその人それぞれで限界の速度があるんですけど、目ん玉の速度って今言った通り一番最初に LBL で揃えてた時よりも今の方が皆さん速いはずなんですよ。目ん玉の速度って上がっていくんだけど、目ん玉の速度の限界点ってここなんですよね。自分の指のマックススピード以上に目ん玉がいくっていうことってあるっちゃあるんだけど、指って限界がここなんで、先にペアが探せちゃってるっていうのも、そりゃかなり極めればそうなってくるし、そうなってくると、全く手が止まらないっていう状態で揃えることができるようになると思うんですけど、基本的には手の限界速度っていうのは、やっぱ年齢とか人によって決まってて、そこに目ん玉を合わせていく。追いつかせていくということだと思ってるんですね。私は早く揃える最短ルートが。なので、ここの目ん玉の速度にわざわざ手を合わせて一緒に仲良くゴールしようぜみたいな、マラソン大会の裏切りパターンですよね。一緒にゴールしようぜみたいなっていう必要はないと思うんですよね。とにかく今30秒、25秒、20秒、15秒、何でもいいです。今自分のできるマックスの指のスピードで回し続けてあげて、目ん玉、ペアを探すスピードっていうのはもう後からもう慣れで追いつかせてあげる。判断も慣れで追いつかせてあげるっていう風にしてあげる方が私はいいと思いました。なので、ゆっくり回すとか全然やっていいんですよ。やっていいんです。今言ったように鶏と卵問題なんで。いやでもペアやっぱ探せないと、ペアを探して判断して動くんだから、探せないとダメだよねと。その通りなんです。その通りなんですけど、ただもう要はペアを見つけた後は、この子のこととか考えてなくていいんですよ。この子のこととか。もうこれを見つけちゃったから、とりあえずぶち込むと。ぶち込んであげた後に、見つけたと。で、ここにいるからぶち込んでやるという感じで、見つけたという感じで、とにかく指を早く動かして後から見つけてやりゃいいじゃんというのが私は最短ルートな気がします。本当に。なので、特にゆっくり回しとかそういうことをする必要はなくて、もうとにかく今できる限界のスピードで回し続けてあげて、判断と、ペアを見つけるスピードっていうのを徐々にその指のスピードに追いつかせてあげるというのが一番早いんじゃねえかなっていうふうに思いました。これね、結構皆さんね、ぶち当たる壁だと思うんですよね。タイム伸びねえなってなってきた時に、どうすればタイム速くなるんだろうみたいな。で、一番最初にチートとかの話じゃないですよみたいなことを、俺今ちょっとこれテイク2なんで言ってるかどうかわかんないですけど、チートとかじゃないですよって話をしたんですが、チートはあります。OLL、PLL、F2L。これはやれば速攻速くなるし、覚えれば速攻速くなるんですよね。ですけど、例えば F2L なんかがまさにそうなんですけど、やっていく上で
徐々に速くなっていくんですよ。指のスピード、見つけるスピード、判断のスピード。これって1日とかで速攻できるわけじゃないんですよね。80億人間がいる中で基本119手順を24時間で丸暗記した人がいるとします。でその人にはいじゃあ15秒で解いてって言って絶対解けないんですよ。私は解けないと思うんですよ。例えばサバン症候群とか一瞬で計算ができるとかね、そういったすごい能力を持ってる方っていっぱいいらっしゃるし、この基本119手順を24時間で丸暗記できるって方は私はいると思うんですけど、それを15秒ですぐ揃えることができる人って私いないと思うんですよ。わかんない。いるかもしれないけど、覚える方はいると思うけど、いきなり基本119手順を覚えたから、その瞬間にはい15秒で揃えてっていうのってできないと思うんですね。なのでこればっかりはもうやっぱりその訓練でどんどんその指の動かし方もそうだし、判断もそうだし、見つけていくスピードも少しずつ上げていくしかないので、だったら手のスピードだけは30秒の最速、25秒の最速、20秒、11秒とか10秒とかサブテンとかの最速でとにかく回し続けてあげて、ペア探しっていうのは後でいいと。繰り返しになりますが、皆さんも後でいいで早くなってるはずなんですよ。だって最初完全一面作ったでしょ。完全一面作った後にここのパーツをさって探してたじゃない。ここにあるにもかかわらず、ここのパーツがね、ここのパーツがここにあるにもかかわらず、赤緑はってこうやって探してたはずなんですよ。だけど目が速くなったからだんだんと手に追いついてきてる感じで、こうパッって探せるようになってると思うんです。なのでやってるはずなんですよ、皆さんも。で当然私もそういうタイプで手の方が早かったんですよね。だけどやっぱ F2L とかをやってるとペアが見つかんねえと動けねえんだから、やっぱずっと追い続ける。要はこのペアのことは無視して次のペアのことを考える、見つけるというのにその意識を注いで練習する方法もあるし、私はそれがダメだというつもりは全くないんですが、でもそれって結局のところ指のスピードを落としてなるべくペアをずっと追い続ける、要は目の訓練というのをしてるわけなんですけど、これって何度も繰り返しになりますが、皆さん勝手にそれできちゃってるんですよね。1段目揃え終わって目の訓練をしてたわけですよね。2段目どこだろうみたいな感じでこいつらを一生懸命探してるわけですよ。でやってればやってるほどどんどん探すのが早くなって、指使いも上手になってタイムが速くなったということになってるので、 F2L とか、今、私なんかもそうなんですけど100が15秒ぐらいでちょっと停滞してるんですけど、15秒から13秒に行くとか、どのぐらいまでいけるか分かんないですけど、私は基本119手順しか覚えてないんで、そこでどこまでいけるかっていうのでやってる感じで、本当にそのサブ10するとかっていうことを目標にしてるわけではなくて、今できることが多すぎるんですよね。指めっちゃ遅いでしょ、回し方めっちゃ下手でしょ、F2L バチクソ下手くそで、 OLL と PLL の判断鬼のように遅いし、もう PLL のG パームの C とか来るともうみたいな感じになるんですよ。なのでそういうところとかをもっと上手に回すっていうことをやっていけば、まだタイムは伸びるねっていうのは自分が一番わかるじゃないですか。これだけ無駄があるからもっと速くなるっしょみたいなのってご自身が一番よくわかってると思うんですが、そんな中でタイムを縮めたいと考えている方の最短ルートは、私が考える最短ルートは早く回すこと。もう無心でいいです。もう何も考えずに、もうとにかくペアなんてもう追わなくていいです。もう追わなくていいから、もう見つけた入れる、で見つけたぶち込むみたいな感じで、もう何も考えなくて大丈夫なんで、もうとにかく指を全開で動かして、後からペアを探すという風にやってあげた方が、今さっきの SL の話が分かりやすいですよね。ここが1秒で入っちゃったら4秒ここで貯金ができるんですよ。つまり9秒かけてここ探せばいいと。で5秒で探せたらまた4秒ここに貯金ができるんですよね。ってなると結局早いのそっちじゃんってなるんですよ。先ほどもお話しした通り突っ込みどころありますよ。だって5秒ずつかけて入れなければいけないというルールだから、見つけられてるんだったらちょっと早く入れて次のパーツに動き始めていいっていうルールだったとしても、多分早いのはバッと入れてってやった方が多分早いんですよ。ただこれもね、結構はいそうですかと言えないところがありまして、今とかもそうなんですけど、例えばとかなって手止まったりとか、焦りすぎてこんなになって17秒とか16秒とかになるじゃないですか。で
ゆっくり回すとですね、いいタイム出るんですよ。これがね、悔しいところなんだよね。なんかね、なんだろう、例えばなんですけど、誰かに教えてるつもりで、ここの次パーツ入れるでしょとかいう感じでやりながらやっても15秒とか出ちゃうんですよ。ふざけんじゃねえって感じですよね。だからこそ、ゆっくり動かした方が早いんじゃねえの。つまり、ペアを探すのがやっぱ大事なんじゃねえのって思うんですけど、私はね、最短ルートは早く回すことだと思います。なので、これはね、人それぞれなので、どれが正解っていうのはないと思うんです。自分がやっぱこれがいいんじゃねえかって思った方法でやるのが、ちげえじゃねえか、一番いいと思うんですけど、案外ね、なんかゆっくり回した時って結構ね、いいタイムが出るんですよ。全然遅いね。もう一回だけ。ゆっくり回しますね。ゆっくり回しても、私は全然ペア見落としちゃうんで、クロスがこれこういって、いやクロスが激しいね。これクロスが激しいね。こういけばいいのか。これ簡単だな。こうでしょ。こうだよね。こういって青をぶち込めばいいんじゃね。うわクロス簡単だ。でこういくじゃない。で青オレンジほら見落としてるね。でオレンジで青赤OLL とかね、ガチ。ほら、そんなにね、悪いタイム出ないのよ。ゆっくりやったのに、そんなに悪いタイム出ないの。これがね、すっごく頭を悩ませたとこだったんですよ。20秒切るとき。なんですが、もう20秒切って、18秒ぐらいでもちょっと止まったんですけど、とにかく早く回しゃいいっしょっていうことを心がけてやっていって、スコンと15秒ぐらいになったっていう感じなんですけど、いやね、難しいよね。私は、今さっきの話が分かりやすかったと思うんですけど、ゆっくり動かして5秒ずつで入れるっていうのもいいんだけど、1秒で入っちゃったんだったら、4秒ここに貯金できるじゃんと。で、その貯金で探せばいいじゃんと。で、その探すのとかも、慣れてくれば、やっぱね、なんか、これを無視することって結構ね、できるようになってくるんですよ。話のついでなんですけど、無視をするといいっていう話もよく聞くじゃないですか。私ね、これ、潜在意識の方だと思ってるんです。どういうことかっていうと、これを無視しようって考えると、結構このこと意識しちゃうんですよ。で、目をつぶって入れようとかっていうことも私はやってなくって、じゃあ例えば、こういう形があったとして、これを入れるときって当然これのことを考えなくていいんで、こいつのことを追ってよって思うんですけど、もう先に答えを言っちゃうと自然とできるようになります。なんかね、感覚の話で、これ多分ね、すっげえうなずいてくださる方多いと思うんですけど、これ無視しようと思ってるんです。無視しようと思ってて、見てないんです。これ見てるんです。これ見てるんだけど、よし、入ったね、みたいな、なんか心の中でね、なんか確認をするんですよ。見てないんですよ、これ見てないの。見てないんだけど、なんかね、入ったね、みたいなのが心の中でずっと残ってるんですよ。で、どうしようみたいな感じになるので、結局なんかずっとこの子のこと気にしてんじゃんみたいな。気にしないようにしようって思えば思うほど、この子のこと気にしちゃってるんですよね。これはあくまで私の話ですけど、上手な人なんかは、多分無視をするっていうことを、もうスッと、楽勝じゃんみたいな感じでできる人もいると思うんですけど、なんかね、F2L って、見てないんだけど、これ見てんの。ずーっと次に入れようと思う。これを見てんだけど、なんかね、よしみたいな。これね、わかる人多いんじゃねえかな。でね、これがね、なんか、そうですね、17秒ぐらいかな。ルービックキューブって結構ある日突然だと思うんですけど、ある朝起きたら、あれなんか F2L すげえ見えるとか、ある朝起きたら、あれなんか無視できるようになってるみたいなことって結構多いと思うんですけど、私は結構そういうタイプで、なんかある日突然速くなるんですよ。で、この F2L を無視するっていうのも、そのある日突然というやつの中の一つなんですけど、本当に、ある日突然、F2L のペアっていうのを意識しなくなったんですよね。で、さらに、めっちゃ次のパーツ見えるみたいな。
なんかすごい全能感みたいな不思議な感じになってですね。で、それでなんか15秒ぐらいで揃えられるようになったっていうのがあって、こればっかりはね、もう本当にやっぱ訓練だと思うので、あまりなんか難しく考えずに、やっていくのがいいんじゃないかなって思うんですよね。今はこれちょっとゆっくりやるからできるっちゃできるで当然なんですけど、これパーツがありますけど、こうやって入れていった時に今もうここに今乗っかったなっていうのが分かったんですよ。なので、この子を入れる時にもう次これ入れようみたいな感じでこうやって思ってて、でその時にもう今ここにこいついるなみたいな、これゆっくりやってるんですよ。ゆっくりやってるんですけど、これ仮にタイム測ってたとしたら、私今と全く同じ入れ方してると思います。でこんな感じですぐに終えるんですよ。高速で回してる時もなんかもう次もこれだねみたいな感じでできるようになっちゃったっていうしかないんですよね。今までできなかったんですよ。ずっとってなってたんですよね。入れた後にあったみたいな感じになってたのが、なんかね、完全にその潜在意識の方でこいつを無視することができるようになったんですよ。潜在意識、表面の方の意識は皆さんこれ無視しようってやつです。潜在意識っていうのがその自分の意思ではどうしようもないところです。潜在意識の方で無視をするっていうのは、私はこれね、訓練じゃないかなって思うんですよね。皆様どうでしょうか。そんな感じでね、なんかこう、ルービックキューブってね、相談できる人がいないのよ。周りでね、ガチでやってる人っていうのが本当にいなくて、こういう話とかってできないんですよね。で、結局じゃあどうするのかっつったら、自分の A、B で討論するんですよ。それが楽しい。それが楽しいんですよね。そんな感じで、早く揃えるためには壁にぶち当たってる人向けの動画ですね。で、あくまでこれは私が15秒ぐらいの人なので、もちろんサブテンの方たちなんかは多分こういうこともとっくの通りに考えてやっていって、でもうこれ以上指のスピードも判断も上がんねえから CMLL とか、なんか新しい手順 GBLL とか覚えなきゃダメだなという感じでいろいろタイムを縮めるために苦労されてると思うんですが、今の15秒、さらに言うなら私は今できてないですけど、13秒ぐらいまでだったらね、多分無駄なくやればなんとかいけそうな気がするんですよ。これはこのタイム帯になってくるとわかると思います。だって今めっちゃ遅いんだもん。14秒とか15秒とかで揃っても、F2L、って探すやついっぱいあるんですよ。で、OLL もこの形だからみたいな感じで動き出しが結構遅いので、そういう判断とかもやっぱ瞬発的にできるようになると、やっぱあと 1,2 秒ぐらいは絶対縮まるよねっていうのがあるんですよね。なので、じゃあどうやって縮めるかっていうと、とりあえず早く回せというのが私の答えです。で、繰り返しになりますけど、別にそのゆっくり回してペアを追い続けるっていう練習とか、目をつぶってやるとか、そういうのがダメとか言ってるわけじゃないんですよ。それが合ってる人はそれでめちゃめちゃ速くなるでしょうし、ただ、やっぱその貯金ができるっていう考え方、これ結構納得いくと思うんですよね。1秒で入れちゃったら4秒こっちに残ってるわけですよ。だから4秒プラス5秒で探して入れればいいじゃんというのがあるので、やっぱね、タイムがこうやって速くなってくればなるほど、っていう時間ってめっちゃ無駄なんですよ。なので、ペアを早く探さないとっていうことになってくるんだけれども、そんな中でも、この秒数帯でも私は早く回す方を優先してますね。なぜなら慣れてきちゃったから。目ん玉がだんだんこっちに追いついてきてくれてるんですよ、今。なので、わざわざこっちを落として一緒にこうやって引っ張っていくっていう必要はないかなという結論に至った次第でございます。早く回した方が早く成長するんじゃねというお話でございました。いかがだったでしょうか。本当にこればっかりは人それぞれで、30秒で揃えられるからもういいやとか、もう1分で揃えられるからもういいやとか、本当に人それぞれだと思うんですよね。で、私このぐちゃぐちゃなキューブを60秒で揃えられるってすげえと思ってて、30秒の人とかなんてめったにいないんですよね。できるよって人はいるんだけど、2分かかったりとか1分かかったりとか、私十分だと思ってるんですよ。なんですけど、なんかやっぱこの、なんていうんですかね、大人になると見栄っていうものがなくなるので、他人と比較をしなくなるんですよ。つまり、自分が楽しければいいという感じになるので、だから楽しいんだと思うんですよね。若い時っていうのは、他人と比較をするんですね。で、
他人と比較して自分なんかっていうふうに思っちゃってストレスを感じたりとか、悩んだりっていうことがあるんですが、じいちゃんばあちゃんとかが毎日温泉とかに行ってて楽しいっていうのって自分が楽しいからなんですよね。私もそうなんですけど、じいちゃんばあちゃんが10代の子と100メートル勝負したって勝てるわけないんですよ。ってことは、比べたってしょうがねえんだから、だったら自分が楽しいと思うことをやればいいじゃないという感じで、見栄っていうもの、人と比較をするっていうことがなくなってくるんですよね、年を取ってくると。で、じゃあその中でなんでこれずっとハマってるかっていうと、ライバルが昨日の自分なんですよ。だから面白いんですよね。大人の方がね、結構その自分を高めるっていうことができる趣味なので、ルービックキューブってやってみるといいんじゃないかなって強く思うんですよね。そんな感じでございます。興味を持ってくださいましたら、ぜひ手に取って回してみてください。おまけでちょっと簡単な Z パームのお話をしておきます。Z 超簡単です。真ん中は2回ずつ回すのを4回やるだけです。なので真ん中無視しちゃってください。ここ1回1回2回2回です。H パームとか Z パームって出てくると鬱陶しいですよね、最初の頃。2回 U パームをやったりしないといけないから。でもこれを覚えておくと Z 超簡単なんで、ぜひ試してみてください。いきますね。真ん中無視してます。1、1、手前に倒して、2、2、簡単なんすよね。Z パームなんす。もう一度いきます。1、1、2、2、簡単なんですね。H もね、そういう意味では1、2、1なので簡単ですよね。真ん中を無視して、1、2、1。これが H です。1、2、1。こんな感じ。いや、今日ね、ちょっと Z パームとか教えたらちょっと感動されたんで、この回し方、こうやって持ち帰るから、いずれね、もし早くやるんだったら、こういう回し方とかね、いろんな回し方あるんですけど、早い回し方に変えた方がいいんだけれども、初心者の人に教えるのって、どれだけ情報量が少ないかっていうことが大事だと思うので、今で言うと、11、22だけでいいよ。これだけで Z 回せるようになっちゃうんで、覚えるの楽ですよね。なので、Z パームおすすめなんで、ぜひやってみてください。こっちとこっちです。こっちとこっち。こっちとこっちを入れ替えたいという向きで持てば OK なので、別にこれでも OK です。この向きで持って、1、1、2、2。あら簡単。ご視聴ありがとうございました。まったねー。